バカ言ってんじゃないわ、バカ言ってんじゃないよ。遊ばれてるのわからないなんてかわいそうだわ。3年目の浮気ぐらい多めに見ろよ。開き直るその態度が気に入らないのよ。3年目の浮気ぐらい多めに見てよ。両手をついて謝ったって許してあげな